台湾有事なら日本はポーランドのような役割という主張は確かにその通りであるが、ポーランドと日本には決定的な違いがあることを忘れてはならない。その最大の要因はポーランドが NATO 加盟国であり、集団安全保障が機能しているため、ロシアは NATO 軍との直接対決を避けるために攻撃しないと思われるところである。ロイターの記事から、日本と台湾の交流を進める超党派議員連盟日華議員懇談会の木原稔事務局長、自民党衆議院議員はロイターとのインタビューで、仮に台湾有事が起きれば日本はウクライナ戦争で避難民を保護したポーランドの役割が求められるとの見方を示した。ウクライナはロシアの侵攻を受けて多くの人が国外へ避難。隣国のポーランドは最大の支援国の一つで100万人以上の避難民を受け入れた。また国外に避難した人の多くがポーランドから欧州連合 EU 域内に入った。木原氏は、我々は日本の国会議員なので在外邦人の保護はもちろん考えなければいけない。ただ台湾となるとウクライナ戦争におけるポーランドの役割を担わないといけないと述べた。日本の外務省によると、台湾の人口は約2326万人、およそ2万人の日本人を含め在留外国人も多い。木原氏は、日本は国際社会の一員、 G7 主要7カ国唯一のアジアの国だとした上で、日本人のみならず台湾人の避難民も保護することなどを考える必要があると指摘。隣国の日本にとっては非常に大事な視点だと述べた。木原氏は、中国が台湾を取り囲むように軍事演習を行った直後の昨年8月中旬、日華議員懇談会の古屋圭司会長、自民党とともに台湾を訪問。蔡英文総統をはじめ政府や与党の要人と会談した。10月にも訪台している。日本は台湾を国として認めていないため正式な外交関係がなく、非政府間の実務関係を維持している。以上が記事の内容。ここからは試験になる。台湾有事なら日本はポーランドのような役割という主張は確かにその通りであるが、ポーランドと日本には決定的な違いがあることを忘れてはならない。その最大の要因はポーランドが NATO 加盟国であり、集団安全保障が機能しているため、ロシアは NATO 軍との直接対決を避けるために攻撃しないと思われるところである。一方で、台湾有事は日本有事と言われるように、日本は日米同盟があるとはいえ集団安全保障の枠組みには参加していないということである。つまりポーランドのようなウクライナを挟んだ向こうの国というよりも、日本は当事国そのものになるということである。台湾からの避難民が有事勃発時に真っ先に目指すのは先島諸島から沖縄本島になると思われるが、同時にそこはすでに戦場になっている可能性が極めて高いと言えるだろう。それでも避難民を受け入れるのは人道上大切であるが、日本政府とすればまずは地元住民を九州や本州の安全な場所に避難させることを最優先としなければならない。そんな状況にもかかわらず、先日も沖縄県の宮古島にある下地島空港を利用した住民避難訓練の申請を現沖縄県知事は本土返還前に発表したやら覚書を理由に空港使用を許可しなかった。肝心の日本国内の一知事の判断を政府が抑え込めないような現状で、外国からの避難民を受け入れることなど限りなく不可能と言っていいだろう。今後政府が
安全保障に関する対策を国の専権事項としない限り、台湾からの避難民はおろか、日本国民ですら保護することはできないだろう。我が国は未だに憲法改正を成し得ておらず、台湾と国交もない。にもかかわらず、このような軽々しい発言が与党議員から発せられるのは残念でならない。実際に台湾有事勃発の場合、存立危機事態を発出し、自衛隊に出動命令が出る。その際に米艦船に補給物資を供給する義務が生じ、自衛隊艦船に被害が出れば当然反撃することになり、参戦せざるを得ない。内閣は台湾有事の際の図上演習を何度も行い、議員官僚に周知させるべきであろう。もはや悠長に寝言を言っている時間はないのである。当チャンネルでは、誠に微力ながら日本の国防を真剣に考えるコンテンツを発信していくことで、一人でも多くの国民の意識改革の一助となればと思い運営している。賛同いただける方は当チャンネルの動画の拡散にご協力いただければと思います。何度でも言うが、国民は日本だけが戦争を放棄したとしても相手にとってそれは何の意味も持たないということに気づくべきだ。たとえ差し違えてでも、反撃するための軍事力を持つことは主権国家として当然の権利であり、国家が国民を守るための義務でもある。こちらから侵略することはなくても、降りかかる火の粉は払わねばならない。そのために日本は強くあらねばならないのだ。この記事に対する国内のネットの反応は、甘すぎる観測だな、大丈夫か、日本がそんなことできるわけない、完全に当事者になるよ、粛々と予定通りにことが運んでるな、ポーランドの役割やるには世論が育ってないだろ、岸田さんが妙に前のめりだもんな、いつも通りリーダーシップを履き違えてるだけだろ、ないない、ロシアはポーランドには一目置いてるよ、台湾有事で日本がポーランドの役割、じゃあ日本有事の時どこがポーランドの役割、中国が日本に攻撃かけても参戦するのは米軍だけ、その場合でも米国世論と大統領の気分次第だろう。日本有事の際は孤立か。最後まで動画をご視聴いただきありがとうございます。今回の動画で感じたことなど、どしどしコメントいただけると嬉しく思います。またグッドやバッドの評価もお願いします。チャンネル登録とベルマークのクリックで新しい動画の投稿時に通知されますので、合わせてよろしくお願いいたします。また当チャンネルを応援いただける方はチャンネルメンバーシップもご検討ください。